とする曲はこのバンドオールナイトオールライトオフホワイトブギーバンド、略して AAOBB のテーマ曲です。ボーカルを取るのはギターのビリー・パターソン。この人はギターを弾きながら客席に降りて場内を駆け巡りました。では AAOBB のテーマです。
cheesecake, go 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 cheesecake, ha!